はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ドラゴンクエスト3、前回バラモス倒して、でただ大魔王ゾーマというものがいますよというところで、ギアガの大穴を通ってアレフガルドの地に来ました。でこっから何すんのっていうとこなんだけど、まあ、東の小さな大陸にマイラの村がある。船があるなら西の海を抜けて大陸沿いに南から回っていくといいでしょう。まあ、一応そこを目指していきますか。であと一応外に出て、花使って宝はなくて、なんかあるこれ、神父さん、魔王を倒すために上の世界から、はい、不慣れな土地でさぞ苦労なさいましょう。これを持ってきなされ。地図があれば役に立つ。妖精の地図、妖精の地図を見て大陸をくまなく歩けばきっと道は開ける。え、くまなく歩いて自力で道を開いていくの。あと上の方に荒くれがいたんで、まあそいつとも話しておきますか。これは上のところから外に出ちゃっていい感じだね。アリアハン、そこから来たっていうおっさんが一人いた。マイラの村は陸地でつながってないんだっけ。ちょっと船に乗るか。西から南に沿ってみたいなこと言ってたよね、クロストギズモ。ああ、ちょっと作戦は全員ガンガン行こうぜにして、稲妻聞くかな。アレフガルドの地はね、やっぱりそれなりに敵は強かったと思うんで。で南から行くと多分ドムドーラとかもあるといえばあるよね。どっから行くんだこれ、橋がある。キングマーマン、ドラクエ1だったらね、橋を渡ると敵が変わるからね、敵の質が。聞かね、イオラ聞くか。あ、イオラは、ああ聞いたり聞かなかったりか。まあ、賢者もね、普通の攻撃でそれなりの火力にはなるから助かる。もう魔法使いはね、通常攻撃がもう全然話にならないから。てかまあドラクエ1やってればね、ある程度の地形とかそういうのは分かるんだけど。クラーゴン、稲妻の剣でいくか。イカケってヒットポイント高いんだよね。ザキ、息の根を止めた。ザラキ強い、効かね、攻撃しとけよかった。2回攻撃か、3回攻撃かよ。いやすげえ、ザキめっちゃ効くわ。1500とか経験値もすげえな。で勇者32、イオラ覚えたわ。イオラ覚えたけどさ、普通に使ってんだけど。ちょっと覚えるレベルがやっぱ遅いか。なんか今覚えてもなっていう。メルキドもうあるけど、ちょっとどっからどう行こう。テンタクルス、どっちが強いんだ。とりあえず攻撃しとこう。なんかイオラ最近ちょっと効かなくなってきて、ザラキでどんだけ止められる。3人殺したわ。あ、960か。ここはだってルーラの地点に登録されないでしょ。人間は嫌いだけどオルテガは好き。なんかあるね。ルビス様にお仕えしていた妖精です。12月37日、ルビス様に代わり勇者に呼びかけたのも私。あ、そうなんだ。ここまで来てくれた。雨雲の杖を差し上げましょう。この世界を救ってください。小さなメダル。え、ってかさ、オルテガには雨雲の、あれ、まだあんの？あ、上にある。雨雲の杖渡さなかったんだね。もう自力でなんとかしろみたいな。オルテガならなんとかできる。まあ昔、まあ自分が小学生の頃とかになるけど、なんかドラクエのね、4コマ漫画がめっちゃ流行って、
オルテガは海を泳いでゾーマの城へ行ったっていうネタがあったけど、ここはなんだ、何屋さん、聖なる祠、雨と太陽がに合わさるとき虹の橋ができる。あと一個、どこだ、上の方か。じゃあ何、ちゃんと、え、どこわからん。は、どこが光った、こういうちょっと壁になってるところか。間違えた。いやマジでわからん。あ、あそこか、デミラーマとかないと無理だろ。よし、小さなメダル、小さなメダル、今どれだけ見逃してんだろう。さあ、ここが今どこだ。あー、リメルダールのもう下まで来てんだね、ホロゴースト。謎物剣で行くか。ちょっと敵の数が多いからね。え、僧侶なってあれ、こいつにはザナキ効かないんだっけ。イオラはまあ2人通れば、賢者も普通に唱えてるし、お3人、あ、まあまあまあ通るな。たまに効かないっていうくらいか。これどっから上陸する、この辺から上陸しちゃっていいか。キメラマドハンド、こいつはそんなって感じだよね、かわされたけど。リムルナール近くはハグネメタルが出るからね、割と大量に。ダメージはいいよな、やっぱり。ちょっと賢者僧侶のヒットポイントの減りが、これは攻撃でいこう。お、ヒャダイン、ヒャダインは全体攻撃だからね。あ、イオラよりは強い、まあ、イオラより後に覚えてるからそりゃ強くないと困るんだけど。あー、来た、はぐれメタル。ちょっとここはもう全員命令させろで、かつ盗賊はアサシンダガーに持ち替えて、いけ、よし、 A が残った。2、与えらんない、与えらんない。よし、これはいけたんじゃない。2ターン残ってくれれば誰か当たるっしょ。もう1か、よし。でかいよな、はぐれメタル、マジで1万超えるからね。1万超えても僧侶しか上がんねえ。お、幸せの靴盗んだんだけど、って言うてもなんだよね。あの、今はどこにある、ちょっと一回道具整理して、いらないものは全部、つか雨雲の杖なんで、でそこから袋も整理して、でちょっとブーメラン取り出さなきゃいけないんで、あ、幸せの靴だった。あの、ファミコン版だったらね、別に装飾品があるわけじゃないから、むしろ幸せの靴くらい、あとあれか、星降るではくらいしかないからさ、全然いいんだけど、今じゃあ幸せの靴装備するかって言われたら微妙だよね。でもまあ割と早めに手に入ったっちゃ早めに手に入ったから、いや、どうなの、豪傑の腕は外してまでも装備するかって言われたら微妙だよね。僧侶のマジックパワーが全然ねえな、もう。でブックマークして、ここってでもさ、多分一番いいもの売ってんじゃない、7000円しかないけど、銀行行って金下ろさないと。一応盗賊の花かけるか。4個、レミラーム、あ、2つ、くじけぬ心。まあ、話は聞いていこう。
置きっぱなしの荷物、オルテガ様から預かった大切な荷物、とっとと取りに行けよ。そんなとこでうろうろしてないで。まあ俺がいただくけどね。オルテガのものはもう俺のものだ、命の指輪。なんでオルテガからさ命の指輪もらったんだろうね、あの豪傑くん。魔王を倒しに行くの遅かったね。オルテガが倒してくれる。そんなに信頼あるんだ。年老いた男、この島の西の外れに立っていた。あの男は今のところ泳いでったんだよ。だからあ、ハヤブサか。ハヤブサって盗賊も装備できるんだ。バスタードソード、あ、杖。え、全然杖じゃん。三河市ドラゴンシールド、オーガシールド、グレートヘルム。オーガシールド、いや耐性やっぱあった方がいいんだよね。その炎とか吹雪とか呪文とか。ちょ、見るだけ見よう。3つもあんじゃねえかよ。悟りの書。え？なんでこんなとこに。こいつ何を悟ったんだ、この姉ちゃん。ルビス様から悟りの証をもらったのか。光の鎧がある。どこだったっけ。小さなメダル。あと2つあったよね。2つというか壺の中に力の種で、まだこの地域にあるから。どこ？いや、マジでわからん。ここにはないか。これ何屋さん、これ。教会。この国をお救いください。あの囚人のとこだけか。世界の上には光あふれる世界が。予言所。まあ、みんな虹の話をするね。いけねえ。下からか。横から入るんだっけ、これ。で、ここには何もなかったもんね。人を騙してばかりいた。大魔王の城、玉座の後ろには、秘密の入り口がある。てか、なんでそれを知ってんだよ、こんなさ、囚人ごときが。ここはない。え、なんかジジイのとこか。ここも反応しねえな。哀れなる勇者、俺てが海の木勢と消えた。え、なんかさ、みんな言ってることがあれだよね。俺てが、あ、こん中ね。俺てがすごいよって言ってるし、このジジイさんはさ、もう俺てが死んじゃったよって言ってるし。どっから行くんだ。一旦この橋の外か。あれ、姉ちゃんがいる。あの人ったら遅いね、プンプン。町の外れってそれだけじゃわからんだろ。で、この中で小さなメダル、めっちゃ小さなメダルあんな。魔法の鍵、賢さ。え、悟りの書店に入れたんだったらさ、これもうあれかないか。え、どうしよう。賢者2人にしちゃおうかな。賢者の石、全員の傷をなすって何でも使える。ところで彼女遅いな。賢者の石だってさ、ゾーマの城にあんのに。一回ちょっとルーラでリムルダールやって、あそこにあるか、船か。結局マイラ行くのにさ、それなりに遠いよね。北から行った方が良かったんじゃないか。あ、すげえ通るわ。70も通るんだ。賢者はね、ちょっとレベルの上がりが遅いから、いつ転職させるかなんだよな。一応今覚えてるのって、ここまで覚えてるか。サオリクがあるとだいぶ楽になりそうだけど、でもまあ言うて28と31だからな。まあ、いや、ちょっと次変えるか。どこか、どこだこれ。これだって下から行くとさ、
めちゃくちゃ遠くないか。一回夏とも帰ろう。やっぱりドムドーラも寄っとくべきだったな。そうするとブックマークだけして、めんどくさーこいつらこれでどんだけ倒せる。2とかザラキ容赦しないいやむしろ苦しみを与えず息の根を止める。一応なんかドラクエ3もそうだったか分かんないけど、ザラキってなんか体内に流れる血液をなんか固めて血が通らなくなって死ぬみたいな、なんかそんなシステムっていうからしいけど、1500、こいつらめちゃくちゃ美味しいな。でこいつらめちゃくちゃめんどくせえな、硬いし。バギマ、そっかバギクロスもあるか。どこまで覚えてきた。で終わり。あれってかブーメラン何持ってた盗賊。ちょっと違くねえか今なんか青いブーメランだったよね。弱いなとか思ったら炎のブーメランを出さなきゃいけないんだよ。OK でここはなんだっけ、町があったよね。なんか名前忘れちゃったよ。何にもない。ガライ、あそっかガライの村か。あれこれ下あれ2つあんの、間違えた。このさレミナが反応する位置がよくわかんない。モヒカンの毛ってなんだよね。また小さなメダル。これ銀の盾ごとがあるの地下に。え普通にあるし、まあ、これは、え、ちょっと待って。どういうこと今の。じゃあ、まあ、ここは、とりあえず、これで終わり。で、そこから、あそこ光ってんの？なんだ？洞窟がある。攻撃しよう。こっちにはザラキ効かないんだな多分。唱えないってことは火力高えな勇者マジで。え、バスはでも買う必要ないよね。勇者はもうこのまま次王者の剣でいいでしょう普通に。あれこれ何の洞窟だ。グール、あ、そっかスライムベースって地下世界行かなきゃ出てこないんだよね。硬いな。ギガ電覚えてくれればな。ガンガンぶっ放していくけど何回使えるんだろう。なんかマジックパー20くらい使えそう。ベホマズのとこ多分1回しか唱えられないね。60使う。ちょっと待って、ここなんだ全く覚えてないんだけど。でここの大陸に上陸したからマドハンド、バーギル、ちょっとさっさと王者の剣手に入れたいんだよね。確か王者の剣いくらしたくす、むちゃくちゃ高かった気がするけど。盗賊の火力もだいぶ高いな。ブーメランだけど、え、どこだ。もうちょっと右上か。うろ覚えだかんな。なんか最悪船乗んないといけなそうだな。イオラ唱えてくれた。
自分のね、稲妻の剣の方に。賢者二人になれるって、なんか鉄の爪。だいぶ楽だよな。あー、これ、いけないか。てか、どこだ？動く石像だ。うん、どうしよう、攻撃しよう。イオラ効かなかったらちょっと面倒だしな。ヒャダインいけるか。お、強え。あ、当たる当たる当たる。ヒャダインいいな。今となってもヒャダインとかないからね、そもそも。なんかヒャド系だけ4つあるっていうね。ヒャド、ヒャダルコ、ヒャダイン、マヒャド。差別化がなかなか難しいよね。なんか FF ほど属性が効いてるわけじゃないからさ。じゃあベギラマとヒャダルコの違い何なのって言われたら何とも言えないからね。激しい炎、やーべえ強え。は？すっげえ作らんだけど、これ僧侶死んだわ。ちょっと待って、マジでやばいぞこれ。サラマンダー異常なんだけど。やべえ死ぬ。二人死んだ。逃げるしかないでしょ。危ねえ。いやこれ逃げらんなかったら終わってたわ。キメラの翼あるよね。マジか、逃げ帰る羽目になったわ。ラダトーンに逃げよう。サラマンダーとか、そうだからやっぱりなんか耐性あるやつ欲しいよね。僧侶で、そっからザオラルで蘇らせて、あとは寝る宿屋で。これ生き返んない可能性もあるから。よし、両方生き返った。いや90とか食らってたよね、激しい炎。やっぱそうすると耐性重視だ。耐性重視のものが欲しい。ゾーマとかなんか輝く息は確かなかったけど、輝く息的なものも使ってきたと思うからね。じゃあちょっとララトームからもう一回いきますか。あ、ここの大陸だったっけ。なんかもうちょっと左だった気がしたけど、全然右でした。では到着、マイラの村。ご主人はとても器用。あ、そっか、あれゲットしなきゃいけねえんだ。4個、王者の剣粉々に砕かれた。砕いてしまうのに3年の年月ひたすら砕いてたのかな。ゾウマ暇だから。暇だな今日もみたいな。誰も来ねえしな。剣でも今日も砕くかっていう。賢者の杖、三鏡の盾。あ、水の箱のもあんじゃん。てか賢者しか装備できねえし。刃の湯って売ってんだ。え、ちょっと水の買えねえわ。金がなさすぎんな。井戸の中なんかある。こんな時にレミラーマ。よし、小さなメダル。オリハルコンをゲットしないといけないんだ。そういうのってどこにヒントがあったっけ。あ、ヤマタ大国、ヤマタノオロチ。生贄にされそうになった時逃げ出した。この世界に迷い込んだ。ジパングで刀鍛冶をしていた。どうやって逃げたの。王者の剣オリハルコン。そのオリハルコンの位置が知りたい。カンダタ。そういえばこの世界って昼がないから楽だよな。妖精の笛があれば石像にされたルビス様の呪いを解ける。ちょっとここで一回レミラーマ。こいつカウンターと完全に入り込んでんな。スライムピアス、まあ、普通だな。ゲーここにあんのかよ。地下世界へ来て一気に小さなメダル溜まり始めたな。ドラゴン系がだってあったよね。なんかドラゴンクロウとかドラゴンテイトだっけ。武闘家がいないから別にドラゴンクロウが必要なわけじゃないけど。じいさん、あんなとこにもあんの。こんな入り口に
小さなメダル。なんで？あ、入れねえ。露天風呂はどうじゃ、入ってねえよ。熱い湯に浸かりたい。魔法のおばば、毒の沼地らしい。神は光、魔王は暗闇。神と魔王は遠い昔から戦い続けてきた。あ、そうなの。光の玉があれば魔王の魔力を弱めることができる。そうだよね。え、どこ？またわかんない。ここか、下で鳴ってたか。妖精の笛。これなんでこんなとこに落っこってんのって話だけどね。露天風呂でございます。これどうやって行くんだ。あの剣士のところ。あ、上にあるな。いや、これはわからんわ。不思議な木の実か。一応ちょっとあいつに話しかけますか。ここ水の羽衣売ってるから欲しいは欲しい。西の塔、塔の中に、違う、西の島の塔の中に封じ込まれている。あ、ここはこれくらいかな。じゃあ割とやっぱりヒントは少ない。なんかドラクエ1やってればだいぶわかるよっていうようなネタが多い。ああ、ここにあったなみたいな。じゃあここからどこ行くかっていうと、ドムドーラに行きます。だからここら辺でドラクエ1やってて、ああ、そこに街あるかなみたいな。え、変なやつが来たんだけど。行け、いいわ。よし、聞いた。勇者33、11、ベホモ、モロハの剣とか。モロハの剣確かもう一本持ってたけど、さすがにいらないからな。まあ、ただ船があるからね。もうこの大陸一気にいろんなところ行けるから。3回攻撃はきついな。あ、1回しか攻撃しない時もあるのか。まあ、1から3っていう感じかな。でもちょっとざっとでしかもう分からんから、砂漠が見えたら上陸しよう。さっき砂漠見えたかんね。あ、ここだ。ここで1回上陸しちゃおう。またクラゴン。これもうザラキで一掃したい。いけ。1、2、3。早い。めちゃくちゃコスパいいこいつ。1500持ってるかんね。魔王の鍵聞かねえ。いや、キメラ強いぞ。で、ドムドーラ入って、砂漠の町ドムドーラ。大魔王を倒さない限り朝が来ることはない。道具屋です。勇気100倍。あれ、勇気100倍って何？バイキルト？うわ、あいつらに話しかけようと思ったら外に出てしまったか。あとメルキドも行かないといけないのか。今日も冷える。光を失ってって、いつ光がなくなった。森ハルコンを探して旅をしてこの町にあると聞いた。一応そういうヒントはあるのか。吹雪の剣。吹雪の剣買うんだったらバッソ買うっしょっていう。これなんかヒャダルコとかの効果あんのかな。魔法の方位、ドラゴンメイル。あれ、ドラゴンメイルの方が強くね。今俺刃の鎧装備してんだっけ。力の盾、危ない水着。危ない水着弱いな。強い割に、強い、高い割には。盗賊の花4個か。結構あんな。で、ここ1個だけ。アッサラーム、人気だった踊り子のレナ。嫌な客に迫られて逃げてきた。なんか結構さ、地下世界に来てる人多くない？でもやっぱ上から下には行けるけど、下から上にはもう行けないんだな。戻れないんだよな。雪の符、まあ、雪の符も一応ネタなんだよ。ドラクエ1の赤ちゃんができた。おしゃぶり。なんかもうひどいよね。せっかく赤ちゃんのために用意してるさ、
おしゃぶりとかパクってくんだよ。戻せよ、そのまんま。まあ、おしゃぶりはいらないなって感じで。あれ、どっちから話しても一緒か。ここら辺はどこかわかんねえ。南に下り橋を越えて東へ行くとメルキド。二つ。くしゃみをするおかしなおじいさん。アクション。小さな緑。で、こっちは本でしょ、どう考えても。ユーモア。で、ここも反応すると反応するからね、外から。空の上にさらなる世界が、光の玉と呼ばれるものが存在する。この世界に光をもたらすことができるのであるか。てか、どういう構造になってんだ、そういえば。上の世界と下の世界。天空に浮いてるわけじゃないもんね、だって。二つ。おお、小さなメダル。あとどこだ、ここか。オリハルコン。こんなとこにあるのかよ。なんか、なんで落っこってんのっていうのがよくわかんないね。ただとりあえず落ちてるみたいな。闇の世界なのに時々牧場の方でキラリと光るのを見たことがある。茂みの中。まあ、街くまなく探せば見つけられるよと。この街も長くないかもしれない。魔物に襲われて全滅。なんかもうちょっと切ないよね、こういうの聞くと。なんか、ああそうなっちゃうんだなっていう。未来を知っている人からすると。だって上にいたなんかカップルみたいなやつらも話しかけたいんだけどな。この一番右行けるか。あ、行けるわ。マイラのお風呂から南に10歩笛が埋まっている。埋まってんだ。落ちてたじゃなくて。ガライ。メルキドの町にいます。え、なんでガライに会うの。あれもらったのに。もう一回、ちょっと一回マイラ行きます。で、オリハルコン預けます。お金3万円だっけ、預けてたの。なんか忘れちゃったけど。あれ、俺売るんだっけ、オリハルコン。あ、でも22,000円で売れるっちゃ売れるんだ。ただで渡すとかじゃなくて。で、そこからメルキドも行きたかったけど、一旦普通にアリアハンに行きます。で、メダルを預けちゃおう。で、僧侶を賢者にしちゃおう。もう大丈夫でしょ。ダブル賢者体制はもうマジ盤石だな。72枚になった。正義のそろばんはまずいらないでしょ。疾風のバンダも別にいらないでしょ。ドラゴンテイルで、次ドラゴンクローか。テイルだったら誰が持ってる。まあ、炎のブーメランよりは銃強いか。でもドラゴンテイルってグループだよね。どっちがいいんだろうな。まあ、使い分けていくか。じゃダーマ行って、てか賢者が2人になるからさ、賢者っていう名前にすると分かんなそうだな。転職希望です。で、悟りの書を持ってなきゃいけないから。誰が持ってる、こいつか。あ、待って、なんか盗賊とかもやっちゃっていいかなとか思ったけど、ちょっと どうしよう。なんか盗賊賢者にするのあれかもしれないなって思い始めてきた今。賢者ってブーメラン装備できんの。装備はできないのか。そうするとちょっと痛いな。ドラゴンテイルは装備できる。あ、テイルは装備できんのか。だって今のさ、
素早さ255だけど、これ星降る腕は込みだから一回ちょっと外して、あ、195か、まあ、100くらいにはなるのか、素早さ100。でも100でも全然だな、誰よりも速いもんな。で、100でしょ、星降る腕遊びさせばもう200になるから、え、なんか全然ありな気がしてきたな。でそうすると僧侶が魔法系が3人になっちゃうかな。僧侶全部覚えたらなんか武闘家とかにする。ちょっと悟りの書を一回取っとくわ、まだ使わないでおきます。せっかく来たけど、じゃあまあそんなところでダーマ来たんでセーブして今回終わりにしようと思います。最後までご視聴ありがとうございました。まあ、次ちょっとね、あのオリハルコン回収しなきゃいけないんで、王者の剣を取ってまた進んでいきたいと思います。チャンネル登録高評価していただければ幸いです。